ですね、荒木さん。怪異というのはいわば物体裏なんですよ。普通、舞台の上だけ見ていればいいんです。それが現実というものです。知らなきゃ知らない方がいいことなんですよ。むしろ怪異を知ることで知らないことが増えただけのことなんですよ。そっと随分話し込んじゃったな。悪かったな、すくじ引き止めちまって。ああ、いえ、私はいつだって道に迷っているだけですよ。強いて言うなら荒木さんの家ってこの辺だったかな。そんなことを考えながらの散歩でした。お前いなくなったりしないよな。いつも他人の都合ばかりを考えている荒木さんがそんな風に自分の都合を押し付ける相手って多分私がせいぜい忍さんくらいのものでしょうね。私はいなくなったりはしませんよ。私がどうしようもなく困っていたらその時は助けていただいても構いませんか。助けるよ、当たり前だろ。ですね、荒木さん。怪異というのはいわば物体裏なんですよ。普通、舞台の上だけ見ていればいいんです。それが現実というものです。知らなきゃ知らない方がいいことなんですよ。むしろ怪異を知ることで知らないことが増えただけのことなんですよ。そっと随分話し込んじゃったな。悪かったな、すくじ引き止めちまって。